6分でわかる姉川の戦い。4、1570年6月28日、浅井朝倉軍は織田徳川軍に気づかれないよう松明を灯さず龍ヶ鼻へ行軍開始。この時点で信長は浅井朝倉軍の行軍に気づいていません。進軍は順調に進んでいたのですが、ここでトラブルが起きます。朝倉軍が松明を灯してしまったのです。朝倉軍にとっては知らない土地であるため無理もありません。当然織田徳川軍は朝倉軍の行軍に気づきます。朝倉軍の行軍に気づいた織田徳川軍は急いで戦闘態勢を整えます。徳川軍は西に、織田軍は東に布陣しました。ですが織田徳川軍は、あくまで朝倉軍に対しての態勢を整えたに過ぎません。彼らは浅井軍の行軍にまだ気づいていません。かなりまずい状態であることに変わりありません。また織田本体は主力なしで戦わなくてはいけないという、まずい状態でした。